どうも、チョコチです。趣味でクロスステッチ刺繍をしています。以前の動画で新作の図案が完成したとお伝えしました。図案ができたからといってすぐに刺し始めるわけではなく、図案の中の記号別に色鉛筆で塗るという作業をします。今回は色塗りの作業の一部を動画にします。おしゃべりなし、ただ黙々と色を塗る作業をお届けします。この作業を私が大事にしている理由とか、色分けのポイントなど解説的なことはまた改めて動画にするつもりです。面白いことは何も起きません。それでもよろしければ見ていってください。
ジのこの記号は塗れたようです。次のページに進みますが、動画はここまでにします。最後までご視聴いただきありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。